どうも皆さん、こんにちは、こんばんは、バルトと申します。今回の動画なんですが、 FC10D4 プレシーズンイベントについて解説していきたいと思います。アルティメットチーム最後のイベントでして、最新作 FC10D5 にもつながる非常に重要なものになっていますということで、ぜひ参考になれば幸いです。早速本題に入っていきます。まずこのプレシーズンが何かって話なんですが、 FC10D4 の UT で経験値を獲得したり、特定の目標 SBC、 あとはエボリューションをクリアすることで、自作 FC10T5 の UT で報酬を獲得できるという期間になっています。ご存知の方も多いとは思うんですが、アルティメットチームっていうモードはですね、いわゆる引き継ぎがほとんどないっていうモードになっていまして、自分が手に入れたカードはもちろんそうですし、あとは右上に映ってるコインとか、その他ユニフォームとかね、ほとんど引き継がれないと。具体的に言うと、クラブ名と、あとは SC ポイントですね。いわゆる課金ポイントだけが引き継がれるっていう状況になっています。今現在ね、SC10T4 で強いチーム作ったよって方はたくさんいると思うんですが、まあ残念ながら引き継ぎがないということで。なので、来作の序盤で、まあこんな感じでスタートダッシュを決めることができるっていう期間は非常に重要になっています。ということで、プレシーズンの概要も説明できたところで、ここからは報酬の内容と獲得方法について話していきたいと思います。まず一つ目の報酬が84プラス5名パックですね。これはシーズン9ラダーをクリアすることでもらえます。シーズン9ラダーって何ですかって話なんですけど、今ちょうど画面に映ってるこの画面ですね、いわゆる経験値の画面になっていまして、シーズンレベルが30まで達成するとロナジーヌをもらうことができるんですが、レベル30まで達成した際に、左上書かれている通り、来年のアルティメットチームで84プラス選手5名パックを獲得することができます。まあ、なんでこの経験値をね、頑張ってライブだったりシーズンとか見ながら稼いでいく必要があるって話ですね。シーズン経験値がもらえる目標はたくさん登場していますし、まあこれからもね、登場するとは思うんですが、しっかりやっていけば、まあレベル30までは問題なく到達できると思います。二つ目の報酬が、80プラス10名パックと新ベースヒーローレンダル選手ピックですね。これはクラブのために1っていう目標をクリアすると獲得することができます。目標の中身自体はめちゃめちゃシンプルですね。5大リーグ、プレミア、ブンデス、リーグアン、ラリーガ、セリア、それぞれね、4名以上をスタメンに入れて、3試合でゴールを決めればいいということで、非常に簡単な目標になっています。当たり前ではあるんですが、プレミア、ブンデスの選手を4名ずつ入れて、同時並行するっていうことも可能になっています。シーズン経験値もしっかりもらえるんで、まあこのプレシーズン期間中はね、必ずやるであろう目標ですね。これをクリアすると、80プラス10名パックと新ベースヒーローレンタル選手ピックがもらえます。アルティメットエディションの予約特典で手に入るヒーロー選手っていうのは14択になっているんですけど、このベースヒーローレンタル選手ピックは13択みたいですね。まあ、多分ヤヤトゥーレだけ FC10T4 からの引き継ぎになっているんで、そこが抜けて13人っていうところの中から、5択でね、ピックが手に入るんだと思います。3つ目の報酬が82プラス10名パックと新ベースアイコンピックになっています。これはクラブのために2目標をクリアするともらうことができます。クラブのために2目標はまだ FC10T4 のアルティメットチームでは登場していませんということで、まあ、今週末もしくは再来週末に登場するんじゃないかと思っています。目標の内容自体はまだ判明していないんですが、まあ、おそらく国籍もしくは女子のリーグになってるんじゃないかと思いますけど、まあ、そこまで難易度は高くないと思ってます。ちなみになんですが、公式サイトにね、結構重要な情報を書かれているんですけど、 FC10T5 で新しく登場するアイコン選手はどうやら8名みたいですね。 FC10T4 でも新アイコン選手は8名でしたと。男子3女子5だったんですけど、まあ、今年は半々か、もしくは男子の方が多かったりするのかなとかは思ってます。4つ目の報酬が82プラス5名パックです。これはプレシーズンクラフトアップグレード目標をクリアするともらうことができます。 SBC に登場しているプレシーズンクラフトアップグレード、これをですね、合計で100回クリアするとこの目標が達成した扱いになりまして、 FC10T4 ではフッティーズプレミアムのブロンズ、 FC10T5 では82プラス5名パックがもらえます。プレシーズンクラフトアップグレード自体はめちゃめちゃ簡単な SBC ですね。ゴールド選手が11名だけでいいので、まあ、すぐできますと。89の重複 SBC とかにね、すぐ突っ込んで、まあ、カードを生み出してそれを溶かしてるだけで何回もできますってものなんで、非常に難易度は低いものになっています。なので、この簡単な SBC を100回やるだけって話で、まあ非常に簡単ではあるんですけど、これちょっとね、危ないところがありまして、再挑戦可能回数が75回で、で、1週間に1回更新されますということで、この SBC が失効するギリギリの期間中に、このプレイシーズンクラフトアップグレードを100回やるってことはできないので、この動画を見たそのタイミングからね、しっかりやっておいた方がいいですね。一番最後の週に気づいてもマジで間に合わないんで、まあ、82プラス5名パック自体は、まあ、非常に重要ではありつつ、まあ、別に逃してもいいんですけど、まあ、でもやっぱりね、今、せっかく FC10T4 やってんのに、これがもらえないっていうのはもうどう考えてももったいないんで、
しっかりやっておいた方がいいとは思います。5つ目の報酬が81プラス7名パックですね。これは SC25 エボリューションへの道っていうエボリューションをクリアするともらうことができます。3つ目に紹介したクラブのために2目標と同じようにね、まだ登場していないエボリューションでして、まあ、今週末もしくは来週末に登場するとは思うんですが、そのエボリューションですね、 SC25 エボリューションの道っていうエボリューションをクリアすると81プラス7名パックがもらえます。今話したことをまとめると、もらえる報酬は5種類ありまして、そのためにやらなきゃいけないことも5種類ありますという形になっています。まあギリギリでもね、できるものはたくさんありますが、余裕のあるうちにやっておいた方がいいとは思いますね。ちなみに今紹介した5つの報酬は、2024年10月10日から SC25 で受け取ることができます。ということで、プレシーズン報酬について一通り話してきたんですが、一番最後にですね、まあ、かなり重要なことをね、このタイミングで話しておきますと、来作 SC25 を別のコンソールでプレイしようとしている方は、プレシーズン報酬を受け取ることができません。もうちょっと具体的に言うと、例えばですね、SC24 をスイッチ版でプレイしていて、まあ、もっと深くね、高い画質でプレイしたいなということで、来作 PS5 版でね、プレイしようと思っている方いると思うんですけど、この場合ですね、PS5 版の SC25 でプレシーズン報酬を受け取ることができないという仕様になっています。同じようなパターンで、24は PC でプレイしてたけど、25は PS5 でやる予定だと。このパターンでもプレシーズン報酬を受け取ることはできません。受け取ることができるパターンが2つありまして、同一コンソールと、あとは縦マルチですね。まあ、縦マルチっていうのは PS4 と PS5 の関係みたいな、同じ会社で出ているその世代をまたいだ機種。この場合はプレイできます。なんで、SC24 を PS4 版でプレイしていた方は、SC25 ね、PS5 版起動してやった場合でもですね、プレシーズン報酬を受け取ることができるという形になっています。ということで、非常に簡単な動画ですが、プレシーズンについて解説しました。ぜひ参考になれば幸いです。今後も SC25 発売に向けて、どんどんね、生配信だったり動画投稿もしていきたいと思っておりますんで、ぜひチャンネル登録もよろしくお願いいたします。では。